昼間のカメハメハキング大王、カメハメハ大王、誰もいません。こんにちは、さとみです。今日は今アラモアナの中にあるレストランに来てますが、アラモアナかなり人が減ってますね。でどのレストランも金曜日、今週末からとかほとんど閉まってテイクアウトのみの営業になります。もう少しで夕方の4時ぐらいですけど、結構やっぱ人いないですね。今、ワルマートにやってきました。この間来た時は結構棚が空っぽで、すごい買い占めてる人たちもいっぱいいて、今日はどうかな、行ってみます。ラーメン系がない。カップラーメンまだちょっとあるよ、みんな。あとここも缶詰系、スパムとかももう全部ない。スパム全部ないよ。トイレットペーパーはなし。なぜか洗剤系もなし。なんでかな、日用品がなくなるのかな。あ、ワンちゃん用のご飯も、あ、パンもなくなってってるぞ。パンもなし、シリアルも結構空っぽ。おお、パスタ系も全滅。はい、今日はこんな感じでタウンの街中の方をブラブラしてみました。ハワイにもし来たことがある方は人が減ってるのがすごく分かったと思いますし、どの店も閉店してるお店がいっぱいです。スーパーからは物もなくなっちゃっている状態で、買い占めもまだまだ続いています、こんな感じでリアルな情報を、体を張ってお伝えしていきたいと思いますので、よろしくお願いします。今もうちょっと今日新しい靴履いたら靴ずれしちゃったので、痛くて歩けないのでお家に帰ります。じゃあ今日はこれで、じゃあねー、バイバーイ。